私あなたのこと好きだったの。いかんですよ、ルルー様。あははは。あなたはサタンが好きなのでは？あんなやつどうだっていいの。本命はあなたよ。ミノタウロ。いや、ダメです、ルルー様。ルルー様。夢か。一回見よう。ダメです。ダメ、いかんです、ルルー様。ちょっとミノタウロス、うるさいよ。やめてください、ルルー様。